船乗り出身なら年収1000万。船乗り辞めたら他業種しかないの。全員経験者が欲しい陸上企業は多数で、航海系ならサーベイヤー、パイロット、バースマスター、荷主の会議アドバイザー、選手、タイム監督、航海機器メーカー、電子開図販売代理店、格用商社、検定機関など、機関系ならスーパーインテンデント、格用機械メーカー、荷主の会議アドバイザー、アンダーライターサーベイヤー、格用商社、造船所、消火救命設備系メーカーなど幅広い選択肢があるみたい。どの業種に入ったとしても将来年収1000万は狙えるし、スーパーインテンデントや会議アドバイザー、パイロットなどはなんと1500万以上の待遇もあるからお見逃しなく。詳細はコメント欄まで。気になる人はコメントしてね。